こんにちは。このビデオではブラックビュー AH ジューズで袋木平等を修正する方法をお見せします。私のキーボードは覆道モードになっています。これを修正するには3つのドットのアイコンをクリックし、覆道ボタンをクリックするだけです。ご覧の通り私のキーボードはモノモードに戻りました。このビデオは以上です。気に入ったらいいねとチャンネル登録忘れずお願いします。